強風の中で一生懸命踊るスージーとパーラ。やっぱりね、襟もね、ぐちゃぐちゃになっちゃったしね。ね、頑張って頑張って。出せそう、あ、みんな見ないで見ないでって。うん。パーラ、襟もっと頑張って。もうちょっと頑張って。無理だね。自分では無理だと諦めて、キャストさんの元に緊急避難。何が変わったのかはよく分かりませんでしたが、身だしなみが気になる乙女なパーラでした。